私がこの寺の住職です。歩き方ディッニーやん。さすがにおめえ今サンズの川渡ったで、めっちゃおっぱい垂れて、僕何も悪いことしてないのに、ゴブリンごとき俺の敵じゃねえんだよ。俺は格差だぞ。吉川さんよ、完全に。いや、初手からめちゃくちゃ個人情報聞いてくるやん。二十歳なんで、ピチピチの二十歳や。ちょっと待って、これちゃんと入れた方がええやつやったやん。もう行くしかねえわ。だいぶサバ読んだけど、まあ肉体年齢こないだ測ったら17歳やったんで問題ないでしょう。30歳やけど。ネットワーク機能はまあそれは使うっしょ。何言ってんすか。なんやねこのアラーム音は。もうえって、起きてるよ俺は。もう起きよう思ってた時間よりだいぶ早起きてもうたわ。さすがに前作から10年やからな。さすがにそれ早起きるよ、アラーム鳴るより。はい、ってなわけで、まあ改めまして皆さん、どうもこんにちは、こんばんは、りょうと申します。さあ今回ね、ドラゴンズドグマなんか2がないけど大丈夫、これ1じゃないよな。さあドラゴンズドグマ2やっていきましょう。前作の方も実況やらしてもうてますし、プレステ3で発売された時からめちゃくちゃやってますんで、ベテラン各社ということでね、やらせていただきましょう。まあ語ることはね、やっていこう。いざ思い描いた冒険へ。星空ラークスラッツアウトラマトゥプラブルテリー。信念とは大いなる力に到達した人間の意志である。ジョジョ。あらま、豪華なお城。いや、グラフィックやば。旧世代機ないからね今回。かっけえこの人。皆の者、どうか静粛に。長きにわたり我らがベルムントは、ベルムント、真の君主不在の時代を送ってきた。それは承知だろう。いや俺は知らんけど、ゲームオブスローンズ、玉座も戦王エルランドゥ以来数十年主を求め続けてきた。数十年王いなかったの。だがそれは問題よ。だいぶ過去の話、もう耐える必要はないのだ。耐えねばならんのだよ。今まさに摂政公が統治する時代は終わりを迎えた。今こそ皆で称える時が来た。我らが待ち望みしよう。格差王様のご到来を。私だ、私が格差だ。靴ダサ。これが俺。陛下に永遠の忠誠を。忠誠を誓い貴様ら。図が高いぞお前ら。図が高い。ここでキャラクリが来るんじゃないこれ。心臓を捧げよ。よくさ、かっこよ。背中の背もたれが剣になってる。お、なんだこれ。酒ありがとう。下がってよいぞ。よっこらせとは。さあ、活目せよ。活目せよ。イエスマイダーク。竜に選ばれ、竜を滅ぼせし者のみが座すことを許された場所が、今まさに正当なる主を得たり、我ら幸いなり。幸い、俺の出身校幸い小学校やったわ。真実の王だ。王に祝福あれ。王に祝福あれ。死に伏せ、平伏せよ愚民ども。王の治世が末永く続くことを願い、そしてまた永遠に王の助けとなることを心に誓わん。誓え、お前ら。我らがベルムント王に。俺がベルムントだ。なんすかなんすかなんすか。えぇ、何？竜をほふらんとする。これ前作の王の声じゃん。この世界の真なる姿を民と欲するな。閣下。貴様は断りを捨てねばならぬ。心を捨て、命をも捨てる覚悟で。
何言ってるんですか。そんな責任を負いたくないですよ。運命を変えうるのは汝の意志のみなのだ。前作のエドマンと声が一緒のことには何か意味があるのかな。え、発掘現場は牢獄。え、初手からまた監獄から始まんの。なんやその邪悪な杖は。子供まで、お前捕まえてんのか、お前。エゴリー。何その結晶。絶対あるやつやん。なんすかなんすかなんすか。この中から選べって話。さて、どいつだ。黒焦げ。黒焦げ。顔と名前を記録してやる。さっさと前に出る。黒焦げってどういうことっすか。キャラ選択。フードの人物を選んだら、初めから用紙を作り込むね。まあ、俺も作ってあるからね。おばあちゃんダメ。この中にお父さんとお母さんはいないもの。あは。わかった。お前だな。そう。私だ。私が、この寺の住職です。私、これでも二十歳なんですよね。気に入らねえな。半人にしちゃうふて。俺、ポンなんですか？半人って言うんや、ポンのこと。ねえ、なんだてめえ。てめえこそ気に入らねえぞ、お前。絶対悪いやつじゃん。半人ってのは目が死んでるもんだ。おめえの目が死んでるじゃねえか、バカ野郎。生きるなら当然の話かもしれん。死んだところで生き返る？もう心臓取られた後っすか？まさかお前はそうじゃないのか。俺たちのように死ぬのが怖い。おめえ人間か、本当に豚じゃねえのか、お前。だが安心しろ。3日もここで働いてれば死にたくない。豚が人間の言葉を喋るなよ。ついてこい、ノルマども。誰もついてきてないぞ。誰もついてきてなくて困惑してて草。でかすぎて草。これ初手からも掴んだりできんのかな。できないわ、さすがに。挨拶長押しで買うやって。うっせ、今日から頑張ろうな、仕事。誰か助けてよ。あ、ちょっとやばいとこ連れてかれる感じっすか、これ。もしかして。うっせ、うっせ、どいつもこいつもなんかしけた面しやがってよ。うえ、うえ、ういえ。めっちゃ意気揚々と歩いてるけど、歩き方ディズニーやん、さすがに。ガチの強制労働施設やん。時給何ペリか。あれ、ハイドラちゃん。ポーンたちの穴掘り場。これみんなポーンなん？すげえ。これ前作の蒼月塔じゃん。彼らにだって人権があるんだぞ。大丈夫ですか？無理しないでください。ルークじゃん。ここの環境はかなり悪いです。ポーンならまだしも人の身では。こいつあれよ、前作の一番最初に雇うポーンなんですよ。まあ、ポーンたちはね、平行世界を旅する存在やから、まあ、いても不思議ではないんやけど、お前こんなとこで働いてたのか。彼を怒らせてはいけません。せやな。え、これガチで激アツなんやけど、懐かしいな。ルーク、今回も頼むぞ。ウィス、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 何してるの？強制労働させられるところや、今から。あれ、ルークは？ルーク、置いてかないで。よし、仕事にかかれ。仕事とかまだ何も教えてもらってないんですけど。え？何の仕事も教えてもらってないで。何したらいいか教えてよ、まず。お前も働けくずが。なあ、こいつ。わからねえことは他のお仲間に聞きやがれ。おめえ今、サンズの川渡ったで。仕事教えてもらうな、僕仕事できないっす。ルク。仕事をするのですね。そう、仕事すんねん。では今から。僕の作業場にある岩。ここで働かせてください。岩を運べ。ああ、なるほどな。ここから物を掴めるようになるって感じかな。お前、掴むコマンドが解放されたら覚えとけよ。ランタンが、L1 から右。おー、楽チン。いちいちメニュー開かなくていいんだ。これを運んだらいいの？ああ、出たね。掴みコマンド、出てしまったな。もうおめえお指名だわ。ああ、あいつ死んだわ。おいおいおい、死ぬぜ、あいつ。ジャンプ解放来ちゃう。どうやら死ぬ時間が来たみてえだな。え、これ！てめえ、舐めてんじゃねえぞ、これ。投げろ、投げろ、投げろ、投げろ。投げろ！投げらんかい！こいつ意外と寛容や。全然怒れへん。ビビってるわ、こいつ完全に。お前やめろよみたいになってるやん。お前やめとけって意志を掴んでからの？これどこ持ってったらええの？あれ？ちょっと待って。クエストのアイコン向こうにあるまんまや。俺が最初に掴んだ意志じゃないとあかんの。これ同じ意志じゃないとあかんみたいな。デスマーチ方式ちゃうやんな、これ。大丈夫？
生まれてしまったから仕方なくただ生きる、そんな生き方俺には耐えられない。はい、お疲れ様でした。では次は、ほな次はなんだなんだなんだ、何このカメラワーク、来たなドラゴン、わーわーわー、やんややんや、人舐めるのも大概にせえ言われた今。おいおいおい、ドラゴンてめえ暴れてんじゃねえぞゴリ。いやドラゴンじゃねえ、なんだこいつ、めっちゃおっぱい垂れてるやん、メデューサだ。あー終わったわ、よいしょー。え、初手から強くない敵、まさか目を覚ましやがったのか、なんでこんなもん掘り起こした、お前行け、お前らあれを何とかしろ、死ぬ気で行ってこい、お前が戦え、お前ソーサラーじゃねえのか、チュートリアルがこいつ、てかこいつ爬虫類なんやからおっぱいいらんやろ、おい助けろ、お前が戦えよ、逃げるな、責任から逃げるな、俺がやるしかねえよ。これどの武器か選ぶ感じ、そういえば俺ファイターか、よっしゃ、まあファイターでやろう、さあ来いや初手から初手から HP5 本言ってるねこれ、俺ら連撃や、うわドグマだ、ちゃんとドグマや、あ一戦月ある、左に変わったんだカスタムスキル、強座しうれい、なんかこいつそんな強くねえな、やれるぞ、おメイジもいるね、いいね、ファイアボールじゃないんだ、うらうらうら、縦防御は R1 ですよと、これ逆にしたカスタムスキル、おいおいおい、あスタミナの回復早え、めっちゃやりやすくなってる、いいね、物つかむ、なんか投げれるもんがあんのか、これ全然勝てるな、いや勝てたってイベントなくても普通に削り切れました。どこ行くねん、帰るわ言うて帰ってったわ、ちょ定時なんで上がります言うて、しかしビジュアルエグいな、二十歳やからなこれで、誰なすべきことをなすのです、せやな、あ頭痛、あ頭痛、あーなんかめまいが、僕は誰、ここはどこ、呪われてるんだ俺、運命を信じるのです、あなたは各社なのです、そうだ私が海王だ、てかこいつ海王か、なんだなんだなんだ、ルークが洗脳された、あの化け物に逃げやがったか、お前の監督不意気届きやろ、はははは、走り方やば、戻ってくるんだ、はははは、各社様こちらです、走り方おもろすぎやろ、ダッシュダッシュダッシュ、おら行くぞ、走るぞルーク、逃げるんだよーい、朝日が眩しい、飛ぶのです、え、これ大丈夫、終わったわ、水ん中あれおるやろ、ヒュージブル、赤いなんか触手がおるんですよ、クソが自殺しやがった、死ぬんだ、犯人だろうと、なんだなんだなんだ、グリフォン、じゃあグリフィンや、え、ルークが変身した、もしかしてお前ルークなのか、ルークっぽい、あ違うルーク乗ってるわ、ルークお前変身できたのかと思った、もう無駄だって、諦めろ、記憶なき魂、この世界を知りなさい、あなたが守るべき、こいつ絶対海王やん、カプコンプレゼンツ、これあれやな、一番最初のトレーラーのシーンや、ドラゴンズドグマ、2はえこれ1やん、俺間違えて1買ってもうたって、プロデューサー、ジョン・タケウチ。撃たないで、撃たないで。こいつはいいグリフィンなんだ。僕は悪いグリフィンじゃないよ。いや、すげえ。
これ全部いけんのかな。世界がちゃんと広い、こことか全部いけるやろ。りょうさんいるじゃん、サウンドディレクター俺と同じ名前よ。ちょ、撃たないで、絶対撃たないで、撃つなよ、撃つなよ、振りじゃねえからな。美人さん、僕と結婚してください。撃つなよ、絶対撃つなよ、撃つなよ。痛いやつ、それ痛いやつ、刺さったら痛いやつ、最悪やな。僕何も悪いことしてないのに、グエー死んだんご。かわいそうこのグリフィン、俺の恩人やぞ。ディレクター秀明悦の、俺が最も愛しやまないデビルメイクライと同じ方やね。かわいそう。ルークはグラフィックほんまええの、傷一つねえだと。いや、やれやれだぜ。ヒュージブルに連れてかれるって。お前ここで退場か。心配いりません。ヒュージブルに飲み込まれても私たちは死ぬわけではありません。この近くにリムと呼ばれる石があります。連れてかれちまうのかお前。それを探してください。あなたが各社様なら私たちはきっとまたお会いできるでしょう。ありがとうルーク。絶対死ぬやつやけどな、ビジュアルは。おい大丈夫か。一体何が起きた。これ大丈夫てか、鎧かっこよ、お前ら。くれ。グリフィンが現れたと思ったら。ジャスティン、ビーバー仲間ちゃん、お前もしかして。うん、そういうことや。乗ってきてん。まさか、お前か。グリフィンの背中に乗ってたわ。え、分かってて、落としたの。手当てしてやるから、砦で事情を聞かせてくれ。まあ、それはね、手当てぐらいしてもらわんと困りますよね。ありがとう、グリフィン。お前のことは忘れないよ。まさか最初に見るグリフィンが死体だとはな。おっしゃ、連れててくれ。グラフィックほんまによー。あ、ゴブリンだ。よっしゃ、殺そう。ボタン配置設定じゃ、この野郎。カスタムスキルは R1 で、ジョブ固有アクションが L1 にしとこう。あ、せやな。やっぱこっちの方がしっくりくるわ。おりゃ任せとけ。ゴブリンごとき俺の敵じゃ、行って。ゴブリンごとき、ゴブリンごとき俺の敵じゃねえんだよ、バカが。くたばれ。俺は各社だぞ。この辺とか絶対宝箱あるやろ。どこに行くつもりだ。何僕に指図するな。なんだこの卵。絶対リザードマンやろ。いや、リザードマンの卵にしたらでかいな。生まれる前に刈り取っていく。害獣が、駆除以外の選択肢などない。お、150円。おら！てか結構ゴブリンが強いねんな、今思ったら。割と強い、こいつら。舐めたらあかんわ。舐めたらあかん。舐めたらあかん、言うて。カブトリー！ほい、ほい、ほい、おら一戦付き、スティンガー。敵をひるませて R2 で敵を抱え上げるとかも、まあ、前作通りやね。てか、走っても武器の応答しないんだ。いいね。あ、こいつ盾ついてる、もしかして。ついてねえわ。盾をね、つけてる奴がいるんですよ。住職レベル2だ。ははは。あ、砦だ、よかった。1より難易度余裕で高えな。お、なんだなんだ、ゾロゾロと。出迎えご苦労しとく。死に伏せ平伏せよ。ようこそ各社様。もうやっぱり俺各社になった後なんか心臓の傷でもなくない。どういうあるか。ポーンどもがポーンであんな風にひざまずくなんて。てかジャスティンイケメンやな。まさかお前各社だっていうのか。そうだ、私が各社です。お探しなのでしょう。ご案内いたします。さあどうぞこちらへ。オッケー、もてなしてくれるようだな。これはリムと呼ばれるもの。うわー、前作通り。さあパピコを召喚しよう。我々ポーンの民を現世に渡らせる門の役割を持つ石です。ルークも雇えんのかな。
つぶらな瞳。あなたのポーンをお呼びしましょう。思い描いてください、あなたに従う忠実なる者の姿を。すでにその者の姿は俺に見えている。行くぞパティコ。アーチャーでいきます。アーチャー奔放ね。ニックネームポピー。ポピープレイタイム。やっていくぞ。あ、かわいい。この世界はあまたある別の世界、異界とつながっており、我々はそこを行き来することができます。声も一緒じゃん。知ってる知ってる、俺も別の世界から来たんだ。使える各社様にそうした世界での経験を持ち帰り役立てること。他のプレイヤーに雇ってもらったら、いろんな情報がね増えていくんですよ。マジかよマジかよ、本当に日本を呼び出しちまった。ちょ待てよ。じゃあ、あんたが各社なのか。変だな、各社は今譲渡。そいつ偽物っすよ。パチモンパチモン。各社ってのは世界に一人じゃないのか。世界に一人なの。俺にはよくわからん。一つの時代に一人か。詳しいのは団長なんだが、あいにく今は留守にしてるもんでな。なるほどね。お前に話を聞くのは団長が戻ってからにしよう。パピコなんかめっちゃ考え込んでんな。ててオッケー、ルーク呼べるか試そうぜ。何、記憶がない。記憶がねえらしいんですよね俺。全部忘れちゃった。メルベに行ってみろ。メルベ、少し前にドラゴンに襲われた村だ。ああ、なんか思い出すかも。各社はドラゴンと深い関わりがあると聞く。本物の各社なら何か思い出せるかもしれない。そこで俺が心臓を奪われた記憶が戻んのか。国境監視団宿営地、北方の監視拠点。いや世界観がすごいね。現実味を帯びてる。リムストンね。まあ大体知ってるから飛ばさせてもらうね。前作から大きく仕様が変わってそうやったら読むけど。え、めっちゃイケメン。こいつでも人が作ったやつちゃうやんな。めっちゃイケメンじゃない。でもこれやっぱりカプコンさんが作ってるやつや。でもな、アーチャー足りてんだよな。まあお気に入りだけれどこ。さあルークは呼べるかな。一回リム入ろうか。おー、これがドラゴンズドグマ2のディムか。これは多分他のプレイヤーの人たちが作ったやつやな。ちょっと待って、クレイトスタイル。私の魅力に惹かれてのお誘いですか。まあそりゃ惹かれるでしょうね、さすがに。まあお気に入りだけしとくか。公式のポーンってどこで雇えんのかな。俺の推しであるサロメさんが作ったポーンがね雇えるらしいんですけど、どこで雇えるんでしょうか。てかルークいねえな。ルーク雇用経歴あるかな。特別なポーン、公式ポーン、ディムストーンのオフィシャルポーンから雇用できる特別なポーンですよと。レベル10までの公式ポーンはディムを消費することなく雇用できます。で、まあ防具類の装備変更はできないよと。一部仕様とは異なる場合はありますよって感じな。借り受け可能な期間が定められている場合もあるよと。いるわサロメさんのメイド。レベル8操作らだいぶ強いな。で、吉生さんのやつはルーニャイトって、これルーナさんやんな、ホロライブの。あ、吉生さんいるわ。吉縄さん雇ってみようかな。公式の人雇ってもうたら、前作みたいな無茶なことできないよな。ちょうどシーフやし雇ってみよう。お気に入りしてから。どんな感じ？え？私は何より回復、え、声低い。得意としますので。吉縄さんよ、完全に。手持ちの支援品を各社様にも。え、すげえ！させていただきます。完全に本人なんやけど、推しと旅できんのはめちゃくちゃ熱いんやけど、さすがにちょっとご本人の顔してるってなってくると、無茶な扱いできないから、ちょっとやめとくわ。さすがにな。すげえ！吉永さんいつも動画見てます。釈迦さんとか、狩野英孝さんもこれ本人が出てくるんちゃう？河川さんも。釈迦さんどんな感じ？あ、釈迦さんや！釈迦さん髪切ったんすか？最後、河川さんだけ見ていい？私は装備強化のための素材を発見した。ガチで本人やん。河川さんこんなにちゃんと喋らないやろ。それは失礼やろ。お気に入りだけしとくね。音じゃさんがいたね、今。音じゃさんだけ見ていい？音じゃさん絶対バケモン。いや、違う。音じゃさんよ。ちょ、見えない見えない。お前邪魔やったおっさん。音じゃさんよ。かっけえな。俺、てっきりバケモンやと思った。いつもキャラクリバケモン作るから、音じゃさん。あ、ルーク出せるぞ。ルークお前レベル 10？ 足りねえじゃん、金。ついにお前レベル4からレベル10になったのか。お前雇うわ。おい、イケメン。ヘイゼル、てめえを雇う。アーチャー2枚積みや。もう一人、メイジが欲しい、メイジが。メイジはいねえが。メイジのものが欲しいねんけど、メイジがいねえな、ガチで。こいつはポンではないか。オーケー、それじゃあ、メルベの街へ向けて出発やな。お前は、誰だお前。
お前痩せてるぞ。はっ、背ばっか伸びてヒョロヒョロじゃねえか。ちゃんと飯食ってんのか。あ、おかげで犯人前の新兵どもまで送り出す羽目になった。それはちょっと困りますね。で、誰が言ったんだ。誰が言ってん。ラックランだ。ラックラン、ちょっとあいつは問題っすよ。そうだな、じゃあ向こうはちょっと頼んないっすよ。アカードだ。アカード、ちょっとあいつあかんわ。さすがにな、アカードだけに。おいおい、向こうに出たのはハーピーだぞ。ハーピーだと。あいつらに相手できるのか。なんだと、聞いてないぞ。おい、ほうれん草しっかしろって。死人が出るぞ、しまいに。あんた、なかなか強そうだな。俺っすか。頼みがあるんだ。まあ確かに強そうではあるな。アカードを助けに行ってやってくれないか。しょうがねえな、任せておけ。時間経過によって各社が関与せずとも状況が進展する。人の命がかかってるようなクエストは早くやらんかったら失敗してしまうのかな。いや、これはちゃんとやらなあかんやつですわ。今助けに行く、アカード。なんだお前、やる気ねえな。やる気のねえやつはこうだ。うらポン、命令コマンド。これあれやな、十字キーでゴーとかウェイトやろ。まあそれも一緒かな。ゴー、自由にあるお前ら、自由に生きろ。おりえふいふい、おりえ、やばいやばい、さすがにガードセンターあかんな。ガードが重要になってる。まあ防具が弱いっていうのもあるやんけね。はい、住職レベル3。あ、ハーピーいるぞ。ただ俺な、対空ないからな、対空技。お前らの独壇場や。めっちゃやられてるやん。さすがにファイターではしんどいだろう。いや、絶対無理やろ、俺。できることねえって。あかん、寝ちゃう寝ちゃう寝ちゃう。ナイスナイスナイス。地上に置いてくれよ、こっちのもんよ。お疲れ。ははは、もうパピコとヘーゼルにやってもらうしかない、これは。あー、疲れた。あー、僕休もう、じゃあ。ありがとう。今ので全部か。礼は弾んでもらうぞ。た、助かったよ。あんたがいなきゃ多分手も足も出ない。俺もだよ。俺もこいつらがいなきゃ手も足も出なかったわ。俺は急いで帰るけど、あんたのことは先輩たちにも伝えておくよ。色つけるよ、誘導にな。会いに来てくれよ。じゃあな。じゃあな。くせえな、おい。てめえらくせえんだよ、苦情だ。このゴブリンどもが。あ、くたばれ。ただ昼寝してるだけか。働かざる者死ぬべし。まあ、とりあえず報告帰ろうか。じっくり見て回りたいところだが、あまりに進まんかったら動画的にあれやしな。出身でる？一体誰がこんなひどいことを。どうした？マスターの好みも違いますね。獣人ポーンを好むマスターもいました。でしょうね。帰ったぞ。よ、アカードを助けてくれてありがとうよ。もう一人おるって話しちゃったんやけど。戻ってくれてほっとしてるよ。まったく、あんたがいなかったらどうなってたかわからんな。せやぞ、あいつにちゃんと報酬払えよ。早かったらしい。それがよくわかったよ。そう、ちゃんと訓練させておいてくれ。まだまだ鍛えてやらないとな。ここの訓練所の教官は厳しいので有名だからさ。ひるいやつやな。鍛えるといえば、あんた相当に腕が立つみたいだな。俺っすか。新兵たちに訓練をつけてやってほしいくらいだ。俺？いや、嫌ですよ。そんな責任負いたくない。はい、住職レベル4。システムからセーブあるやんな。セーブしプレイ続行や。ガチでこれやった方がいい。セーブが大事なゲーム。シーフを仲間に加えてみてもいいのでは。いや、明治だね。各社様も気に入るはずですよ。明治だね。回復ができるのは明治だけやから。くたばれ、ゴブリン。また寝てるってこいつ。働かざる者死ぬべし。ハーピーはちょっとあいつらに任せ。カブトリ、おりゃー、くたばれ。ニンゴレやん。寝ちゃう寝ちゃう寝ちゃう。行ってくれ行ってくれ、頼む。撃って撃って撃って、もっと撃って。いける、今ってな。ナイス、ほら。ちょっと空振ってな。で、これでとどめと。ジャンプから三角でとどめな。結構おるな、敵。人間よりおるぞ、こいつら。で、からの、これな。コンボコンボ。はい、お疲れ。犠牲者の墓地。そうか、ドラゴンが襲ってきてみんな死んだんだ。素材も得られますし、買っておきますか。あかんって。命を大事にしろ。こいつ容赦ねえな、ヘーゼル。命が軽い。命を奪ってしまった以上、しっかりといただいていくわ。メルベ、竜に焼かれた砦。ここで俺は各社になったと。あ、来た。出た出た、この声。閣下。何が哀れやねん。哀れまれる義理はねえぞ。なんか思い出す？顔。なすべきことをなすのです。今にもくしゃみしそうな顔なってるって。
あー、止めて。誰かロキソニン持ってきて。痛い。ないはずの心臓が。あ、この人、グリフィンを撃った女。オーマイガーシュ。いやデータな、グリゴリエ。ここであったが100年目よ。あ、俺兵士やったんや。なるほどな。面白くねえな。面白くねえぞ、グリゴリエ。やばい、炎が来るぞ。車線切って。ちゃあ、ガガガガガガガ、身の丈を知るべきだったとか言いながら挑んでいくんかーい。こいつ勇猛果敢すぎやろ。こいつを各社にしろ。お前こそ行って。こいつが各社だった。こいつが各社になるべきだった。おらおらおら、やめろやめろ、グリゴリ。これ掴める、掴めるわ。感覚は鈍ってねえな。心臓。おら、ちょっとお邪魔しますよと。おれや。これあったから俺各社になったんか。やべえ、逃げろ姉ちゃん。させるか、くたばれグリゴリ。あかーん、ダメだ、勝てるわけがない。あ、終わった。逃げらんかい。あ、これ終わったわ。熱い、熱すぎー。あ、黒焦げや。やから黒焦げ言われとったんや。ちょ、上手には焼けてないな。お前肉焼くの下手やな。ロイヤルか。なんかロイヤルなんとか言われた。あ、これ来るぞ、あれが。心臓摘出。やってること麻薬カルテルやって、お前。畜生、持ってかれた。今思って貴様は各社だ。さあ人よ、なすべきことをせよ。なんで声がさ、エドマンと一緒なんやろな。これエドマンなのか。実はドラゴンズドグマってさ、アニメあるんやけど、それやったらね、あの各社が最後ドラゴンになるんですよね。ありえるぞ。ねえ、大丈夫？ねえ。大丈夫ない。大丈夫ない、大丈夫ない。僕と結婚してください。結婚してくれたら大丈夫。どこ？あー、なるほど。つまりもうそういう仲と。優しい目が。てかめっちゃ可愛いな、この人ほんまに。よかった。気分はどう？ま、気分はいいっすね、さすがに。これで2回目ね。あなたを看病するのは。ウルリーケ姉さんな。え、あなたを看病するの2回目やって。いや、まずはありがとうやろ。いいのよ、そんな。ありがとう。ありがとう、オリゴ糖。言いたいのは私の方。あなたがドラゴンからかばってくれたおかげで私は生きてるんだもの。まあそのおかげで僕は黒焦げっすよ。はっはっは。瀕死の重傷を負って死ななかったのは本当に奇跡。まあ奇跡っつうか、もう肌全部治ってるからね。各社と思われているにしようかな。いや、記憶がないにしとくわ。そうだとしても無理。僕は何も覚えてないんです。死んでてもおかしくないほどの火傷だったんだもの。いいですか、どうか落ち着いて。あなたは9年間眠っていました。あの時たくさんの人がドラゴンの炎に焼かれて、あなた以外は誰も助からなかった。ねえ、なんででしょうね。きっとあなたは特別な人なのね。そうじゃ。くどかれてる。こうして生きて再会できるはずがないもの。くどかれてんな、これ。特別な人とか言うて。
大阪府警来たって。あげなんかい大阪や、あげんかこり言うて。あなたのことなの？なんか俺のことらしいっすね。行くわ。怖っ。気が向いたらいつでもこの目の前にこの人おったら怖すぎやろ。それまで気をつけて。ああもう完全に惚れてるわ。今作のメインヒロインか。まあそこに誰やお前。まあ、グリゴリみたいな名前してんちゃうぞお前。ドラゴンやなさては。譲渡にて療養中の我がベルムント王はこの村で各社として目覚められた。声枯れてますよ。お前がもし本当に各社なのであれば譲渡に報告せねばならん。すでに譲渡には知らせを向かわせたが、結局は当人がいなくてはどうにもなるまい。じゃあ連れてってくれお前。すまんが連れてかんかい。俺と一緒に譲渡まで来てくれ。任意同行や任意同行。お前が本物の各社であれば無下な扱いは受けまい。全員が揃わねば出発できんのだ。少し待っていてくれ。じゃあ呼んでくるわ。そういえばレンナルト殿も。レンナルト結構あれやな、重要人物っぽい名前な。そこのオッケー、あっとくわ。ウルリー家の家。イエーイ。はしごがあります。段差移動ができますよ。バカにすんなよ。はしごを何のために使うかぐらい覚えてるよお前。記憶喪失や言うたかてな。お前そっから投げ落としてやろうかこいつ。